こんにちは、佐野薬局本店です。本日はとてもかわいいうさぎさんの形のドアストッパーのご紹介です。形はとってもかわいいですが、重さが2キロ弱ありますので、ドアストッパーのお仕事もきちんとしてくれます。ぜひお店でチェックしてみてくださいね。